今日はマリコとインスタライブします。さあ、あれ待って、マリちゃん、つなげるかな？今日誕生日おめでとう。ちょっと待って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 。普通にコメント来たんだけど。こんにちはってマリコから。ねえ待って、拒否されたこれ。ちょっと。毎回マリちゃんはインスタライブ始めてらしいから、つながんない、どういうこと？ねえ入ってきて、本当にちょっと応援してますってコメント、絶対これ拒否られてるんだけど。ねえどういうやり取りを、早くつないでよ。もうねえ、みんな待ってるんだから。拒否されたの初めてなんだけど。ねえ拒否したでしょ。これでさ、うん、つながってるの？つながってる。あ、私もあれしよう。えらい。キャミッフィ。何それ？これさ、私はすごい顔長くない？そのミッフィのやつにしてるからじゃないの？え、これ顔見えてる？ミッフィ。個性感がすごいんだけど、よしこれにしよう。これミッフィー見えてる？見えてないよ。私すごい顔細くない？なんで？ちょっと違うのにしてみてよ。普通になったけどさ、顔のサイズは。これミッフィーダメなのかな？ミッフィー。ミーフィーダメだな。ミーフィーお気に入りなのに。ねえ変なの持ちすぎ。入ってないよ私。何？そんなの入ってないよ。マリちゃんです。こんばんは。あ、明るくなった。おやすみなさい。でね、今拒否したよね2回ぐらい、全然繋がんなかった。本当？うん。なんかいろいろ触ってたら分かんなかった。これ、ね、難しいの意外と。うん、マリちゃん初のインスタライブだって。みんな、プリプリちゃんは寝たよ。今ちょうど寝た。だから間に合うかなと思って。ね、泣かない？大丈夫？大丈夫。マリコの。こんにちは。連絡ですかって。うん？なんて？自宅ですかって。自宅です。ちょっと待って。あれ好きすぎじゃない？いいや。お願いします。お願いします。プリプリちゃんっていうのはマリコのベビーのあだ名。プリプリだから。ね、こ、ね？この間来たよね。そう。マリちゃんの旦那さんはゆうちゃんだよ。ゆうちゃん見てる？
対多分向こうで見てると思う。名前。ゆうちゃん。何ゆうちゃんかの秘密だって。うん。あのさ、2時、この時間ってさ、寝てるからさ。マリコ？うん。え、こんな早く寝るの？いや、本当に、もう眠いよね。嘘でしょ？夜中まで全然起きてるんだけど。やっぱ。赤ちゃんできたら早く一緒に寝るんだね。うんね、早いよ、めちゃくちゃ。もう8時に、8時にはね、寝かしつけてね。そっか、この間マリコの目だね。ん？電波悪い？ちょっとだけ。え、これさ、なんかさ、耳にした方がいいの？いや、聞こえてるんだったらしなくてもいいけど、なんか若干途切れるかも。いや、途切れたら、うん、多分ね、電波かな。聞こえてる？若干電波悪い。大丈夫かな。うん、でも聞こえる。うん。じゃあみんなからいっぱい質問募集したから、せっかくので答えますね。はい。AKB 時代の2人、まあ、AKB の話多かったんですけど。うん、AKB 時代の2人の思い出はって。2人の思い出？もうね、もうそうなの。2人の思い出なんだろう。でも結構なんか私が若い時とかに結構マリコにご飯連れてってもらったりしたのが思い出かな。ご飯？忘れないね。でも結構いっぱいご飯行ってるからね。行ってるね。思い出2人でっていうのがなんか難しいな、うん、なんだろうな。ないね。ないね。寂しい。ないです。皆さんあります。なんだろうな。でも結構そうだね、なんかみんなでご飯行ったりとか。うんうん。あの思い出って結構ほぼ毎日だから、もう何が思い出かも分かんないって感じだよね。なんか思ったのが、うん、あんまり寝てない時って記憶に残らないんだなと思った。分かる。だから睡眠が全然取れてなかったから、なんかほぼほぼ記憶がない。うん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 。でもなんかこう日々毎日みんなでご飯行って仕事してっていう感じだから、ほぼずっと一緒にいたかったよね。そうね。うん。焼肉好きだからみんなよく焼肉行ってた。あのなんか1時2時でもご飯食べても全然太んなかったよね。うん。てか食べないと倒れそうだったから、うん、夜中ご飯食べてた。食べに行ってた。なんか夜中になんかね、結構がっつりしたもの食べても全然太らなかったけど、今食べるとすっごいつくなと思う。てかもう今とさ全然あれじゃない？マリコとか特に、うん、生活が真逆でしょ？真逆？うん、確かめっちゃ朝早い、なんか4時ぐらいに起きてるし。そうだね。でもなんか、うん、AKB の時私寝れ、ね、睡眠あんま取れなくてすっごい眠る人だから、うん、マリコはなんか寝なくても平気なイメージがすごいある。ショートスリーパーのイメージが。あーでも3時間寝れば十分かも。てかみんながさ、こう楽屋とかでさ結構さメイク終わってから寝たりとかメイク待ちに寝たりしてるけどさ、マリコだけはさ、うん、朝からすごい元気なイメージがすごい。なんかさあれだよね、その質問で多かったけどさ、うん、AKB 時代の思い出とかあるじゃん、うん、それこそなんかメイク中もう本当に睡眠がなさすぎて、うん、あのみんななんて言うんだろう、寝て、うん、メイクが上から死に化粧みたいな。寝てる間にメイクさせてもらうみたいな。にメイクされて終わ、なんか起きたら終わってるみたいな。そんな感じだったなとか、もう本当に覚えてない感じ。そうだね。あっという間に。あとなんかヘビロテのさ、あのミュージックビデオでさ、みんながこう下着でさ、なんかベッドに寝てる。うんうんうん。さ本当にみんな爆睡しちゃうっていう。寝てたよね。みんな寝てた。
だから常に寝てたかなって感じ。そうだね、だから、うん、なんだろう、じゃあ、じゃあ2人の思いで寝てたになります。よく寝る、よく寝てた。よく寝てた。うん、なんかさ、改めてこうやってさ、なんだろう、インスタライブってかこう話してるのを配信されるってなんかすごい恥ずかしいね。そう、すごい。でもなんか確かに改めてこうやって2人で話してるの配信みたいないもんね。ないよね、うん、なんか1人で喋ってるのを配信してるのは私あるんだけど、2人でっていうのはなんか、はい、聞こえるよ。電波悪い？いや聞こえ、多分一緒に喋ったら聞こえなくなっちゃうのか。どうしよう。そうね。うん。え、2人で会うときどんなこと話してますかって。でもマリコと結構卒業してから連絡取ってるかも、他のメンバーより。よく遊びに来るね。うん。どんなこと話してますか。たまらないことだよね。何恋愛じゃないの、恋愛トーク、恋愛トークじゃないの、恋愛トーク話したり相談したり、うん、いろいろ。え、ここで言っていいの？ダメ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 。もう怖いよ。マリちゃんとライブ配信もう汗かいてきちゃう、やめて。何何危険だよ、私とのライブ配信。そうだよ、もうだから私もちょっとマリコ大丈夫かなって思ってたけどさ。もう危なくなったら切るから。やろうって言ったからよ、私。だから何話してるかな、たわいもない話。たわいもない話にしとこう。たわいもない話、たわいもない話だよね。日常的な会話。日常的な会話。言えないことが多いんじゃないのこれ、大丈夫。言えないことばっかりです。あとはマリコ夫婦にご飯ごちそうになったりとか。あ、この間の、ね、家に来て餃子作ってくれたんだけど、うん、なんか作り方が斬新ってコメントが多かった。焼き方が斬新。三面焼きね。そう、あれ三面焼きなんだよね。うん、誰？マリコ？いやいやいや、トモが。そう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 、カリカリにしたいからさ、全部のを焼きたい。焼くっていう。うん、菜箸でね。でも美味しかったよね。え、何？美味しかったでしょ。あれ冷凍の餃子だから美味しかった。でもお酢にさ、胡椒さ入れて食べるの美味しかったでしょ。うん、あ、そう、なんかトモのおすすめで、なんだっけ、お酢に、お酢って言ってもしかもちょっと甘いさ、簡単酢とかに、うんうん、あの胡椒を入れて、お酢と胡椒で食べるのさっぱりで美味しい。美味しかったね。なんか普通の酢じゃなくて、ね、そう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 、胡椒が良かったのかな、あれ美味しかったよね。うん、美味しい。あれで食べてみて、みんなぜひ。おすすめです。おすすめ。あ、トモ、うん、あのデリバリーしてほしいって多かったからデリバリーして。やめてよ。確かに暇だけどさ、デリバリーするほどのあれじゃないんですけど。本当？うん、トモのインスタにコメントしたらデリバリーしてくれるんじゃないの。そう、じゃ最近さ自転車やってるからさ、うん、ウーバーイーツみたいにしようかな。めっちゃ熱い。儲かるかな、ウーバーイーツ。餃子屋しようかな。何何、なんかコメント来てる、ね、コメント流行ってるね。私の方にね、こうやってコメント見れるんだよね。高見菜合ってるって。高見菜はね、あれ、あ、なんかいろいろ言えないことがあるね。いろいろ言えないことがね、怖いからちょっと一回整理してから。何え、何何ね、会いたいね。あっちゃんと会ったね、この間。だからそのうちに来た日、あっちゃんもね、あっちゃん家族もみんな来てて、あっちゃん家族も来て、もう二人のベビーが可愛かった。本当可愛かったね。あっちゃんの子だ、もう歩けるっていうか。そう、もうあっという間に成長してて。ねえ、
早いよね。いや、みんなさ、あれなんだね、マジスカ学園をさ見てくれてる人多いのかな。なんか佐渡さん、渋谷さん、お久しぶりですみたいな。あー、懐かしい。コメントがいっぱい来てる。こっちマリコ様ってずっと髪の毛ショートしてますかって。今日切ったんだよ。でもこれそうなの、この間と変わったね。え、それ好きすぎじゃない。なんなのそのミーフィーちゃん、しかもドアップになるだけ。ミーフィーちゃん見えてないし、なんか前は全然明るかったんだけど、これでいいか。この間長かったじゃん、このぐらいあって。え、そんな、そうだっけ。あった、このぐらいあって。もう首が熱くて汗もができてきたから。熱すぎる。マリコショートのイメージで、これなんかずっとな短いイメージだった。いや、なんかもう髪の毛が少なくて、なんだろう、ロングにするともうペタンってなっちゃうんだよね。そう、だから長いの全然似合わないし。確かに長いの見たことない。なんかさ、エクステ、うん、ライブの時、昔ライブの時かなんかエクステ一瞬つけてたの見たぐらい、うん、あとハゲたんだよ。え、なになに。あの後ちょっとハゲたんだよね。エクステのあの引っ張るのに負けた。そう、だからもうエクステやめました。あの、じゃあとも家、そこ家だよ。あ、家、家の白壁の前。うちも家の白壁の前。一番好きな AKB の曲は何ですか。一番好きな AKB の曲、上からまりじゃないですか。さすがですね。でも私ね、Dear J 好きだよ。でもそれ AKB の曲じゃないんだけど。どもの Dear J、100%？1%。 AKB の曲は、AKB の曲は、なんだろう、全部好きだけど、ウザ。あ、わかる、私もウザ大好き。なになに？ウザ好き。ウザ好き。ね。あれいいよね。結構ニーテールとシュシュ。ウザはね、なんか日常でも使えるよ。どういうこと？なんかもう超ウザって言ってこうやって。マリコぐらいしか使ってないと思う。いや、私の周り使うよ。嘘、周り誰？こんなのなんだっけ。なんかこうやってうざってやるじゃん。てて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 、あ、ごめん。そう、うざって、うざ、うざ、うざ固まっちゃった。マリコさん笑い自由でしょ。応援曲で一番好きな曲は何ですかって。なんだろう、公演曲か。公演曲、何好きだろう、何好き、公演曲なんだろう。公演曲、Dear My Teacher とか。懐かしい、一番最初ファースト。Dear My Teacher とか、あ、あれし、嘆きのフィギュアが好きかな。あ、私は嘆きのフィギュア。それも懐かしい。それセカンドかサードじゃない？あ、違う、ひまわり公園。ひまわり公園か。サードじゃないかな。ねえ、もうもはやマリコじゃないんだけど。どう思う？マリちゃん変わらずでしょ。ありがとうございます。マリコでもこんな感じだから。目普通に戻してとか。何？戻した。あ、セカンド、セカンドか。セカンドだ。トモは？私はね、あ、チーム K の曲だけど、リセット。ああ、どんな曲？ん？どんな曲？ちょっと、どんなんだっけ？あのね、チーム K の一番、私がチーム K になったばっかりの1曲目だったから。え、どんな曲？だからちょっと待って、思い出してる。
雰囲気で覚えてる。なんじゃないの。何の曲だっけ。あ、制服レジスタンスも好き、私の。絶対好きじゃないよね。何リセット。深く掘り下げないで、いじめないでください。あ、わかる、彼女になれますかって曲好き。え、彼女になれますかっていう曲が好き。あなたの彼女にってやつ。それ K のやつだよ。そう、かわいいよ、めっちゃかわいいよね。私ね、あれが好きだよ、ウホホ。さやかの、さやかのゴリラの歌。そう、ウホホが好き。確かに、マリコ好きって言ってたかも。聞いてください、ウホホ。それを踊ってるさやかはすごい写真撮って、マリコが携帯写真撮ってたのなんか覚えてる。楽しいんだよ、ウホホね。楽しんでた。全力のウホホが楽しい。そう、秋元さやかちゃんがね、メインの曲です。チーム系の曲。ね。面白いよね。あとはね、なんか好きな衣装はって。好きな衣装？でも年末の衣装可愛かったよね、いつも毎回。可愛かったし、なんか AKB の衣装って、生地からちゃんと糸から作るんだよね。うん。あの、ありものじゃなくて、生地にちゃんとプリントしたりとか、そう。柄を作ったりとか、なんかデザインもね、募集。本当その人によって。うん、そうそう。だからなんかその人によってデザインも違うし、同じデザインがないからすごいよね。そう、かわいい。でも特に年末の衣装とかすごいかわいい。かわいい。あれも好き。ビギナーのミュージックビデオ。透けててさ、ここに、ね、ビギナー2体がついててさ、覚えてない。うんうんうん。ミュージックビデオの。今日はすごい頑張って。あ、わ、あ、ムシュ。ムシュ。ムシュも好きって言ってる。何が？あれ、よいしょ。ムシちゃん。おばちゃんの声が覚えました。最近ムシュとパチャの違いを覚えました。パチャ、パチャではもう天国に行っちゃったよ。パチャじゃない、なんだっけ。ムシュとコメちゃんね。コメちゃん、コメちゃんの違いを覚えました。覚えました。コメちゃん昨日ね、病院行ったばっかりだからね、ちょっとお休み。ムシュすごいそっくりなの、2人が。え、コメちゃんとムシュ。そう、そっくりだけどね、兄弟じゃないんだよ。なんだっけ、ムッシュの方がちょっとだけ細いんだよね。こうシュッてしてるね。そうそうそう。ムッシュはもう老犬です。めっちゃいい。ねえ。かわいいって。よかったね。うん。あれとも犬飼ってなかった？いるよ。今ね。ちーちゃん。ちーこいで。おいで。チーコおいで、おいで。寝てる。寝てる。チーコおいで、寝ておいで。出番なんて。ねえ、もうすぐ11歳です。12月生まれ。12月24日のね、イブなんですね。こんばんは。かわいい。寝てました、私は。起こされちゃった。起こしちゃう。眠いね。トリミング行ったばっかりだから、ふわふわちゃん。ふわだね。ムシュ見える？めっちゃ見てるよ。こっちめっちゃ見てる。わかるのかな？みんな見てる。バイバイ。バイバイ。おやすみ。おやすみ。ぬいぐるみに見える。目みたいに可愛いって。ムッシュ。ムッシュおとなしい。うん。ね。なんだっけ。なんかあと多かったのは、私とマリコは喧嘩したことありますかって。めっちゃあります。
嘘だ。本当に冗談がさ、みんなにはないよ。全然ない。でもね、なんか会っても2人ともすぐ忘れちゃう。喧嘩っていうほどの喧嘩は多分ないんじゃないかな。ないない。多分会ったとしても、これは嫌だっていうことを多分伝える感じ。そうだね。うん。あった？逆に。なんだろう。なんかさ、でも、本当にメンバーさ、なんか仲いいんですかってすっごい聞かれるじゃん、いろんな人に。でも本当にメンバー仲いいよね。あんまそういう風に喧嘩したりとかもなんかあったし。逆になんか正直に言えるから仲いいんじゃないの？なんか仲がいいって。本当に正直にちゃんと言うね。何でも話すかも。そうだね。仲がいいの定義って難しいけどね。うん。確かに。上辺だけでなんか仲いい風にはできるけど、そういう感じでもないし、ね。うん。割とこうずっと一緒にいるから嫌なことは嫌って多分言ってた方が、なんかこう、仲は深まるなとは思う。うん、うん、そういうのは言えない人はいないっていうか、うん、言いやすいとは思う。そうだね。うん。逆にあれ、なんかちょっとイラッとしたことってある？ちょっとイラッとしたこと私に、うん、その時だけはあったと思う。聞こえなくなっちゃった、うん、聞こえる？その時々はさ、イラッとしてたと思うよ。うん、でももう忘れちゃった。しかも睡眠取ってないからさ、ちょっとイライラした時もあったと思うし。ん？あの、やっぱ睡眠って大事だよね。大事。やっぱ心の余裕、しっかり食べていっぱい寝て心の余裕を持ったら許せることも。余裕ないからイライラした。え？友が振りてるかもしれない。私の電波悪い？とも止まってない？どう？うん。いや、あ、止まった。うん。なんか電波悪かったから Wi-Fi 切ってみた。聞こえる？聞こえる。アナログ放送って。そんな止まってた？止まってたよ。なんかすごいビリビリ。よし。マリコのなんかあった質問？質問いっぱい見てきた。友の結婚する人はどんな人ですか？いらない。待って、その質問さ、チョイスする意味あった？あるある。気になるじゃん。知らないよ。どん、いや私も聞きたい。友の好きなタイプね。怖い怖い。え、一途な人？一途な人は好きですね。それはもうみんな好きでしょ。まあ好きだよね。どんな人？でも体格がいい人が好きかな。筋肉がある人が好きだよね。うん。身長高い人好き。マリコみたいな。身長は絶対マストのなんか条件に言われる気がする。そうそうそう。私ちっちゃいからやっぱ背高い人が好きですね。でもさ、トモの身長だったらほとんどの人が背高くない？そうなんだけど、やっぱ大きい人が好き。まあ、身長だけじゃなくてなんかさ、うんうん、体なんか惹かれる、そういう人に。本能、うん、筋肉も？筋肉でもあんまムキムキでもあれなんだけど。難しいよねそこね。うん。中身とかは別に？中身は気遣いできる人がいいな。思いやりがある人。年は？年はあんまり関係ないかな。うん。まあでもそうだね、もうあんま離れすぎてない人がいいかな。あんまり離れすぎてないってのは？だから、なんだろう、今だったら29、今年9の年だから10個上までとか。上はね。下は何歳まで？下は、だって下10個下だったら19歳とかなっちゃうから。19歳ないの？
成人以上。成人以上ね。うん。だそう。お待ちしてます。お待ちしてます。YouTube。暑い暑い。次の質問にしよう。次の質問。二人だけが知っている秘密の話。ねえ、もうこれ1時間以上うちらライブやってるっぽい。秘密の話、秘密だよ。ねえ、秘密の話は秘密だよ。秘密の話はね、やめて、ねえやめて、もうダメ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 、こうして、ダメダメダメ。あ、じゃあお互いの可愛いと思うところ。お互いに可愛いと思ってから、あ、マリコはこう見えてすごい、こう見えてすごい後輩とかなんかお世話好きじゃない、優しい、あと豆なんか、だから困ったこととかあったりとか相談したらすごい親身になって考えてくれるし、うんうん、それがすごい頼りがいあるお姉さんって感じ、ずっと。あと意外と恥ずかしがり屋だと思う。ああ、そうかも、恥ずかしいかも。だからこのインスタライブも、うん、苦手。恥ずかしい。恥ずかしい。そういうとこかわいいよね。トモはね、うん、ピュアじゃない。嘘。この間あっちゃんと言ってたけど、その話も嘘。なんて、あつこが何でも信じる。あ、そうかも、うん、なんか9割冗談の話でも本当だと思ってる時あるから。ねえ、騙さないで。ね、確かに信じる、うん、そうなんだと思ったら信じやすい。だからでも騙されてるかも分かんないっていう。そう、だから騙されないかなって心配な時もある、うん、あと多分異性に対してもピュアかなと思う。本当？うん、なんかゆうちゃんがいつも友達はピュアだよねって言ってたから。旦那が、うん、ゆうちゃんがピュアだって。ピュアな旦那も募集中です。ピュアな旦那も。ねえ。ともにね。うん、そうそう。うん。ちょっと待って。マリコ様は、ほぼほぼ冗談だもんねって。私9割冗談ですよ。9割嘘。そう、それ私がずっと信じるっていう。うん。ねえねえ、吉野家行ったことあるっていう質問。あるよ。意外とね、そう、マリコはね、現場とかでもココイチとか食べてたよね。ココイチの豚しゃぶカレー美味しいんだよっていうのすごいおすすめされた思い出ある。ココイチと、あとなんだっけ、リンガーハット。いや、結構そういうの食べるんだよ、マリちゃん。見えないでしょ。いや、大好きですよ、私。だって、それで私、ココイチ知って、豚しゃぶカレー。え？吉野家の牛丼も美味しいよね。レタしゃぶカレーは大好き、美味しい。ね、そっから好きになった、マリコにおすすめされてから。ね、あのね、現場でね、ココイチを食べるとね、すごいカレー臭がすごいんだよね。そうなの。そう。だから、だいぶ迷惑なんです。食べてましたね。食べてましたね、よく。うん。おすすめのダイエット方法ありますか？教えてほしい。とも全然太んないよね。え、マリ君も太んない。そう、この間びっくりしたの。だって、なんかさ、子供産んでまだ 3ヶ月ぐらい？ 2 ヶ月？ 2ヶ月。そうでしょ、2ヶ月だったのに、こうやってなんか、食器かなんか運んでさ、なんか T シャツ着てたのかな、マリコ。うん。なんかチラッと見えたお腹がめっちゃぺっちゃんこだったの。いやー、でも私、変わってなかった。13キロ太って。え、今太ってないでしょ。戻した。なんかね、海終わったら、うん。3キロぐらい落ちたけど、あと、3、4キロぐらいは戻りたいなって感じ。どこについてるの？でもお腹ぺちゃんこだったじゃん。いや、お腹にはついてないけど、お尻？ああ、お尻ね、お尻いいじゃん、別に。
お尻の肉あってもよくない？ダイエット方法なんだろう。何ダイエットしてたじゃん、逆に痩せたいとき。なんかさ、一時期そばしか食べないみたいなときあったの。マリコそばダイエットやってたね。でもそばダイエット、マリコはすごいストイックなの。なんかやるときはやるけど、それ終わったときのなんかこうリバウンド、うん、はちょっとあるかな。断食が一番いいよね。断食ね、やったことないもん、断食なんて。あとはなんかランニングが一番痩せる気がする。走るの？走るの。そうなんだ。うん、走ってその後水風呂に入る。待って、ね、大丈夫？みんなそんな走ってさ、水風呂あってさ、心臓発作になったりしない？大丈夫。本当？スポーツ選手とかもあの抗体浴って言って、走った後に水風呂と、まあ、お湯交互に、うん、ね、結構組み取れてね、仕事前とかは結構やってたね。痩せるんだ。うん、ほら、体調良くなるもんねって。代謝良くなりますよ。うーん、逆になんか食べ物食べないとかやるとさ、結構大変じゃない？食べないのがきつい、ね、キャベツばっかり食べてた時ある。あー、あったね。なんかあとリンゴダイエットが流行って、なんか楽屋にずっとリンゴが置いてあった。みんな冷蔵庫にあとサラダあったりとか、うん、結構ね続かないんだよね、食べ物はね。そうなの。まあでも運動することが一番痩せるかもね、うん、あと時痩せてたから。そうそうそう、今とか痩せるし、踊らなくなるとね、結構ね、結構な感じで太ってくるよね。そうそうそう、だから運動がいいんだね、やっぱ。気をつけてます。ね、うちらもさ、1時間もライブやってるから。ほんと？うん。なんか、ラストの質問にするじゃん。うん。ラストにふさわしい質問。何？今探してる。じゃあ。なんかある？ラストにふさわしい質問も結構私ラストにふさわしい。いや、じゃあ友の結婚したい人。もう何もういいからその話。何？え？なんて？友の何？友の結婚したい人。いい、その話さっきしかもしたし。と？ラストにふさわしいかなって。ふさわしくないから、ちょっと待って、こっちの質問見てみる。もうあれ？何からだよって。あ、そっかそっか、そうだった、9時からだと思ってた。じゃあまだ大丈夫だね。だって始まる前にずっとさ、友がメールでさ、絶対出てよ、うん、絶対入ってきてよって。だってマリコ絶対入ってこない、見てるねって来たの。始めるよって言ったら、じゃあインスタライブ見てるねっていう不安なメールが来たからさ、すっごいからさ、絶対入ってねって。じゃないと私一人でインスタライブ1時間する。いや、それもいいかなと思ったんだけど、ダメだった。ダメダメ。じゃあラストじゃないんだったら、この夏何したいですか、こんな時ですがって。この夏、うん、この夏何したいだろう。逆に何したいんだろう、みんな。でもさ、まあこういう状況だからあれだけどさ、うん、なんか海に行きたいです、私は。あー、いいね。なんかトモっていつも海のイメージあるの。海大好きなのね。海に行ってるイメージ。海大好きだから海に行きたいけど、なんかいつも水着着てるイメージあるわ。そんなイメージある？あれ、なんでさ、あのイチゴで隠してたの？ね、もうギリギリの質問をしないでください。このライブで。え、すごい、だって気になるじゃん。じゃあご想像にお任せします。ずっとさ、なんでともちんはイチゴで隠してんのってずっと言ってたからさ、聞いてみようと思って。誰が？イチゴがブームってことね。
そう、いちご。てか、あの写真は好きだったけど、ちょっとまあ、あれだったから、いちごにしてみた。なるほど。じゃあ、あれの時は、いちごを乗っければいい。詰めないね。じゃあ、いちごが。で。ね、助けて、皆さん。ちょっとやばいですよって。あ、AKB 時代一番思い出に残る曲ありますかってか、私あれ好き、桜の木になろうとかソーロングとか。あーソーロング、私ソーロングの時さ、ここハゲてたんだよね。どういうこと、エクステで。いや違う、なんか耳にかけてて、ここが円形脱毛みたいになってて。なんで。だからソーロングの PV 見るとなんか自分がハゲてないかすごいチェックしちゃう。え、ソーロングの PV さ、すっごい寒かったの覚えてる。あとこうやって桜ビニール持っとってやつ。うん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 、わかるよわかるよ。背中にやってでしょ。そうそうそう。でもあれすごい好き、あの曲好き。あ、トモさ転倒したよね。え、転倒してないよ。え、トモじゃない、トモじゃない。え、トモだよ、トモだよ。トモじゃないよ、だって落ちてないもん。で、こうやって走ってったんだけど、そんな PV で。で、途中で一人で転倒したよね。転んだってこと？転んで、なんかすごい怪我しなかった、ここら辺。してないよ。私じゃない。本当？うん、でも転んだかもしれない。あ、転んだかも。多分、トモはヒール履いてて。うん。あの時？そう。え、でもそんな怪我したかな？怪我した、怪我した。あれで一回、止まったもんね。私じゃなくない？多分私じゃないよ。本当？なんかすごい大怪我した気がする。うん、じゃあトモじゃない。誰だったんだろう、じゃあ。え？そんな感じの、うん、誰だったんだろう。誰だったんだろう。ね、トモだと思ってた。私じゃない。人違いです。人違いです。ユキリンじゃない？あ、ユキリンだったかな。ユキリンか。ユキリンだったかも。何？謎。確かに謎だね。もうね、そういうなんかね。でもよく覚えてる逆に。え？曖昧な記憶しかないよね。みんな曖昧だからみんなで話して答え合わせするっていう。そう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 。他に質問あったかな。他に印象的な出来事ありましたか。印象的な出来事、うん、あ、印象的かわからないけど、うん、なんか夏の曲の PV 撮影の時に、うん、グアムの山の奥かなんかで撮影してたんだけど、うん、めっちゃ焼けすぎて私、うん、やけど、そうだ、マリカが真っ赤になってやけどみたいになってた。そう、みんな同じなんか寝そべってるのに私だけなんかすっごい焼けちゃって、焼けたっていうかあれもうやけどだよね。やけど、なんで肌弱いのかな、わかんないけど、やけどして、でなんか次の日からもう日本に帰ったから PV 途中からいないんだよね。それなんだっけ、なんの PV だっけ、 PV だっけな、あれあれかな、真夏のサウンドグッド、あの真夏のサウンドグッドかな、なんか途中からね、やけどしてね、あの帰国したんですよ。覚えてる。そう、結構さ夏の PV でさ、なんかいろいろ事件あったよね。え、あった？あった。なんかあっちゃんがなんかに、なんか食べ物かなんかに、その暑いからさ、置いといたお弁当かなんかにさ、うん、当たっちゃったかなんかで点滴してたの覚えてる。うん、ああ。ミュージックビデオ撮るとき、撮る前かな。あったかも。やっぱ熱中症とかもなんか、まあ、多いからね。うん、いろいろありました。
夏は危険ですね。ポニーテールはなくて、だってポニーテールの時いたよね。ポニーテールは私いたよ多分。最後まで撮ったよね。うん、ポニーテールはあれかつらっていうか、あのエクステつけてるんですよね。やけどの時じゃないでしょ。え、やけどの時じゃないでしょ。やけどじゃないよ多分あれ。そうだよね、やけどは多分それじゃないね。なんか曖昧でも本当にね、あのグアムって海よりも山の方が焼けるんだなと思った。え、グアムで山で撮影なんてしたっけ。なんか砂漠みたいに、砂漠っていうか、あの山のみんななんかこうやってた時、上の方で。それさ、カチューシャじゃない。え、何、カチューシャ、カチューシャかな、カチューシャの気がするんだけど。カチューシャでさ、なんかいろんなミュージックビデオのさ、今までのミュージックビデオのさ、なんか再現みたいなのしてさ、山でなんか熱くがしゃ、なんか叫んでるところのシーンとかじゃなかった？おー、ちょっとわかんない。わかんなかったです。でも、やけどしました。やけどしたね。パパは事件なかったっけ？事件？でも私意外とそのみんながさ、なんか熱いライブでさ、なんか過呼吸になっちゃった時とかもさ、うん、なんかあんま過呼吸とかにもならずに意外と健康だったかも。確かにこれといってなんかなかったかもね。これといってないかもね、事件も。うん、本当にだからあの卒業、もうマリコが卒業した後だけど、私が卒業の前日、うん、リハーサルがもう3時間とかしかなくて。いや、トモめっちゃあったじゃん。何？あの、あっちゃんのバースデーケーキこぼしたやつ。あ、落としたやつ。それは事件だったけど。あれからちょっとあったんだよね。え？あれから不仲になったんだよね。なってないね、やめて。あの後もあっちゃんと仲良しですよ。でめっちゃ謝った思い出はある。確かにあったね。謝ってプライベートでお祝いした。なんかあのライブの途中であっちゃんにサプライズでケーキを持ってくるっていう、ともにはね重大な仕事があったんだよね。なんで私だったんだろう。ともとみなみかな。そうだね、あ、同い年で、そうで多分持ってくるみたいな感じだったんだけど、ちょうどやっと真ん中ぐらいのところにつまずいたんだっけ、あれ。違う、あれね、もうほんと展開させて。あれね、セリだったから、なんかセリを使うやつだったから、セリがこうあったので、台車が詰まってケーキが落ちました。あ、なんか本当 に人間ってやばいと思った瞬間ってスローモーションになるんだなって思った。あのケーキがガーって倒れる瞬間をスローモーションで見たよね。いや、私その瞬間固まったもん。固まった。いや、私も固まった。何も言えなかった、怖すぎて。いや、これ一番メインどころだぞっていうところでね。しかもなんかあれをね、なんかケーキを出す前にいろんなスタッフさんから、これすっごい高かったから気をつけてねっていうのをすごい言われてたの。うんうんうん。いろんな人の顔が浮かんで、もう終わったって思った。いや、でもあれはね、伝説ですよ。伝説はすいませんでした。あんな面白いことはないよ。あれさ、あの後もさ、なんか、うん、そのステージの上がベトベトになっちゃってさ、ケーキの油で。みんなが滑りそうになってさ、大変だったよね。あったね。あと雨の日かなんかの野外ライブは本当死にそうに。あ、なんだっけ、ヤオン？ヤオンかな。何回か雨の中踊ってたこと何回もあった気がする。もうね、自己張りに一人がね滑って転ぶと、どんどんみんな滑って転ぶ。そう、多いからさ、一人がさ転んだらもうそのスペースでまた転ぶっていう。だからなんか踊りっていうよりも滑らないように足を踏ん張ってたっていう。うん、そんな事件はありましたね、確かに。あったね。まあ話せばいろいろあるんですけど。
あるある。思い出してきたらある。意外と覚えてる？私は本当に代表的なのしか覚えてない。いやいや、友のそのケーキを落とすやつは絶対覚えてなきゃダメなやつでしょ。それ覚えてます。覚えてます。今でも。懐かしい。M ステであっちゃんこけたよねって。そんなのあったっけ？ M ステであっちゃんこけたよねってあったっけ？あ、ビギナーかな、なんかの時かも覚えてる私。でもこけるのはもう日常だからね。なんか確かに今日の夜ご飯何だった？今日はもう何も作れなくて、ありもの。私まだ夜ご飯食べてない。ほんと？今から食べるの？今から食べる。お腹減った。ちっちゃいアンパンならあるよ。それちょっと聞くの私。パン食べる？アンパンね、今度いただく。そう、ちょっと食べるようになんかね、買ってあるの、こういうの。何これ？え、アンパン。普通のアンパン。普通のアンパン。これは黒いアンパン。あ、ほんとだ、美味しそう。よ。取らないの？板のイーツしますよ。板のイーツ。自分で取りに行くやつ。トモが取る。私が取るの？やめてよ。しないから。ここに住所を出してくれたら。やめてください。いたのいいつします。しません。一つ3 売らないでください。ねえ、あれしようって、スクショタイムしてくださいだって、マリコ。あ、じゃあちょっと待ってね。絶対それ求めてないよみんな。もう誰とってなっちゃうから、キラキラにしちゃうから。マリコ。撮ってほしいな。そんなのないわ。切って。角。ちょっと違うの見せてください。マリさん。はい。何する？ハート。何？なんかないの？ポーズ。なんかマリコのポーズなかったっけ？私のポーズ？上からマリコのポーズないの？上からマリコのポーズないよ。友のディアジェのポーズでいいじゃん。じゃこれね。なんかアイリンみたいに。え、これ何？無言なの？そうそう、みんな撮ってくれてるから。え、何？あ、私上下で、上下でハートしてって。上下でハート。あ、マリコがこうやって、こうやって、トムが、そうそうそう、ちょっと待って、こうかな、どう？あ、すごい。チュールだね、これ何？いや、いいんじゃないですか。あ、あ、そうだ。なんかね、コメント消してほしいんだって。ちょっともう一回やっていい？なんか、コメント消さないと、マリコの顔にコメントがかかっちゃうから、もう一回これ、ハートに。ハートして。え、どういうこと？マリコこうね。やってやって。え、どういうこと？こう？え、四つ葉のクローバー。あ、かわいいじゃん。よくないこれ。うん、かわいい。これ幸せ感ない？これ。確かに。ここを緑に塗ってください、みんな。かわいい。取れた？私多分暗いよね。え、あの目玉はいらない？目玉さ、目玉いるの？
じゃあ一応やっとく。お気に入りだから。だから。とは思ってないの。持ってないんだけど、そんなの。あ、これにしようじゃあと思って。あ、麺なくなっちゃった。なんか刺さった。麺。あれ麺に来ない。私のハート。もう一回こうやって行くかな。来た。すぐなくなっちゃう。ねえ、その麺どこでダウンロードしたの？え、これどっから見つけてきたの？面白いでしょ、これ。これ、睡眠不足な感じでしょ？それ、保存してる人、マリコぐらいだと思う。じゃあ、あれつけとくね、耳。マリパンダ。パンダみたいな。もういいよ、もう。はい、終わりコメントオン。すごい、6000人の方々が見てくれてる。なんか今日は仕事してるからさ、お疲れ様です、本当に。ねえ、お疲れ様です。何してたんだ、もち。今日はずっと、昨日までね、そのなんかデジタル舞台やって。あ、なんかやってたね。そう、それが終わったから今日はお家でゆっくりしてた。もう昼まで。舞台っていうのはどうやってやるの？はね、なんかね、配信で本当の2メートル離れなきゃいけないんだけど、そのソーシャルディスタンスを保った距離ので2人芝居するんだけど。え、それを本田劇場でやるの？そう、本田劇場でやるので、カメラが入って配信。あ、じゃあお客さんもいなくてってこと？お客さんいない。へえー、ちょっとね、コメディ風のくすって笑える感じのお話。すごいね。初めての本田劇場、無観客でやらせていただきました。いや、本田劇場に出れるなんてすごいよ。でもね、嬉しい。お客さんがね、がね、本当はいいけどね。お客さんがいてくれたら。この時期の舞台は本当に大変だと思う。じゃあ、まりちゃんも寝るの？いつもだったらもう夢の中の時間です、これ今日。いや、眠いね。ありがとう、起きててくれて。朝4時に起きてるから、いつも。明日も4時起き？え？何？明日も4時起き？明日もだいたい4時に起こされる。じゃあもう早く寝ないと。まりちゃんが寝ます。下北に行くって書いてある。あ、そう、下北ね。もう終わっちゃったけど。マリコ様の声聞けて感動って。ありがとうございます。寝るの早いねって。ママは起きてるもんね。私は起きてる。やっぱママは大変だねって書いてる。いや、世のママはすごい大変なんだなって思った。うん。私もこの間二人の話を聞いて、うんうん。なって思うことがいっぱいだった。ね。ともはじゃあ今年ぐらいに。やめて。まだまだまだだから。本当？まだ、うん、相手もいないし子供もいません。募集中です、ね。そんな募集しなくて大丈夫。そんな募集しなくていいの？募集しなくても大丈夫です。じゃあ募集しない感じで。ね、最後これで終わるの嫌だから。じゃあみんな、おやすみなさい、マリコ様って言ってる。最後まで油断できないねって。そうだよ、危ない。じゃあもう切ろ。なんで？怖いからだよ。マリちゃんもうお眠だから。ね。ちょうど半じゃないしかも。え、なになに？ちょうど半。30分。1時間はない。こっからが本番だよね。こっから本番もやめてください。勘弁してください。じゃあそういうことで皆さんありがとうございました。ございました。マリコもありがとう。おやすみ。またね。また餃子ウーバーイーツしてね。すぐに行かせてもらいます。ゆうちゃんにもよろしく。
友のウーバーイーツアドレスはこちらです。やめてやめ、じゃあもう切りますんで、おやすみなさい皆さん。ありがとう、はい、バイバイ。